どうも、新宿青井金京です。しそです。新宿青井の中年の市長でございます。ということでね。お願いします。ちょっと今日いつもの、会議室が借りれなかったので、ちょっとカラオケボックスなんですけど、なんでちょっとね、多少ちょっと歌入ってるかもしれないですけど。ああ、いいですよね。BGM。BGM はね、いいと思いますよ。なんですけどね。いいですかね、この体勢で。いいんじゃないですか。ちょっとこのね、撮る位置をね、今ね、あちこち探してたんですよね。一番これがいいんじゃないかっていう。もうちょっとカメラ奥でもいいんじゃない。もうちょっと奥、いや、声拾うかな、大丈夫。それが心配でね。もうちょいこの辺。全体が見えますね。ね、せっかくカラオケですから、カラオケ来るとは思うけど、一曲歌ったらいいんじゃないのって思うよ。権利がどうのこうのって毎回話になる。ダメなんでしょ、おそらく。いや、わかんないです。いや、わかんないね、私もそれが。でも、よく見るけどね、カラオケ、おじさんから歌ってる。なんか申請してじゃないの知れませんが、毎回その話になると。何の行動にも移してない。今日たまたま、なんでか知んないけど、なんか急に西田ひかるさんを見たくなって、なんかいろいろ見てて、あの歌知らない、人生なんだか、夏かもね、知ってる知ってる、あるでしょ、あります、あります、あれをむちゃくちゃ、もう十何回聞いたな、いろんなパターンのやつ。いろんなパターン。いろんなパターンというか、いろんななんかその歌番組かなんか歌ってた映像ね。歌ってるやつを。あと、CD 音源みたいなのなんかさ、なんかいろいろ出てきたやつを前からパジから聞いたんだけどさ、そしたら、カラオケ歌ってる動画もあってさ、なんか知んないけど、おじさんばっかりなんだよね。その歌を歌ってる人が。まあ、その世代のだってさ。世代好きなのね。アイドルでしょ。アイドルだから。ヒカルさんは。あの歌がなんか、なんだっけ、なんだか夏かもね、人生変えちゃう夏かもね、そう、人生変えちゃう夏かもね、そうそう、無性にその歌が気になっちゃう。よかった、歌ってくださいよ。いや、ほら、カラオケね。いや、別に、そう、アカペラでいいんだったら、ほら、だって一応マイクありますから。アカペラで歌ってくださいよ。でも歌詞わかんない。歌詞だけじゃ流したらいいんだから。ああ、そっかそっか。で、音乗せないってアカペラで歌ってることだから。そういうことか。いいんじゃない。なるほどね。ちょっと一応演目もあるから、せっかくだから、そうですね。ただそうですね、たまにはファン感謝デーということで、ファン感謝デー、ファン感謝ウィークで金京さんのカラオケちょっと聞きたい、カラオケね、人もいるでしょう。来年、リモコンがよくわかんない、しばらくお待ちくださいって思ってたら、待っててください。来年カラオケに向けて。来た来た来た。来ましたよ。音だから化粧のようになるってことだね。ああ、そうだね。BGM をね。うん。どう下げるのかよ。うん。ゼロになってるね、BGM ゼロ。ミュージックも下げてた方がいいってことか。で、マイクだけ活かしてるね。ああ、だってそう。行こうよ。いや、ただこれ、歌えるかな、いいんじゃない、これやっぱ、金清歌謡祭やっぱ聞きたいよ。まあまあそうか、ああ、行きましたね。ちょうどいいんじゃない、3分17秒もあるから。3分17秒。いや、あれでも、いや、これ出だしたからわかんないですね。どんなんだっけな。サビだけ歌いたいってこと。サビだけ歌えるやつなかったっけ、サビだけ歌謡祭。そんなのなかったっけ。まあ、始まってはいますね、まだ題名しか出てないから、で曲に乗せて、だから出だしも分かんないから、本当にだから、オリジナル曲歌い出してるみたいなさ、感覚になるから、もう進んでますよ。あ、どんな歌だったっけ。俺もサビしか分かんない。あ、もうサビなんじゃないか、これサビなんじゃない、サビ始まりなんじゃないか、これ出てたよ、今人生変えちゃう夏かもね。早くないサビ。サビ始まりなんじゃない。ちょっと南聞こえるけどね。伴奏11秒ですよね。
なんだっけなこれ、レンズにサンシャイン眩しくてしか、いや、こう、あ、もうサビしかわからんわじゃあ適当に歌おう。本当は切ないくらい感じてきたわ、胸の手をあの時からおおお前様タイム白い歯もどれくらい悩ましいね、おおおお前様でしょうか、最初の夏かもねスリルだね。完全オリジナル曲だそっか、これサビですね。今サビでしょ。人生変えちゃうから、あ、そうかそうかそうか、これ夏かもねだから、うん、心はオーション揺れてるわ、来るなよ必死でも無邪気にはしゃいでた夏を盗まないでキスをする、その時の目がセクシーすぎて気が遠くなる、受け止めてよ、おおお前様タイム、喉を濡らして乾杯しよう、おおおお前様で短い夏の恋のために夜明けまで、おおおお前様タイム、焼けた笑顔がたくましいね、おおおおお、お前様で人生変えちゃう夏かもね、全然違う、おお白いこれか、これじゃなくてさっきのそれじゃない、有名な、有名なのね、うん、お前様で目隠ししたら連れてってフライミーさんさん、ちょっと音聞かないとどこの部分がサビかわかんないですね。ああ、そうなんだ。ちょっと完全にオリジナル曲だ。これはちょっと完全にオリジナル曲だ。すみません、ね。いや。すみません、ちょっと。いや、うん。よかったんじゃないですか。よかったですか。うん、ああ。いや、金木を解放さえ幕開けですね。よく一人でイベントやってたんですさ、金木を解放さえって。金木を解放さえ。こういう感じのことをやってたと。はい、やって歌とおしゃべりみたいな。そうですね。あ、歌と語りの夢ってやつですね。うん、あ、歌ってから語って、そうですね。でまた歌でまず登場してきて、沢田研二の勝手に仕上がれで登場してきて、うん、そこからトークして、うん、で、まあ一曲歌って、うん、で最後にもう一曲歌ってくれる。まあ三曲、90分で3曲ぐらいでしたね。じゃあまた今ので1曲レパートリー増えたからそうですね、どんどん増えていくんじゃない、うん、どんどん増えてきますね、すごい、うん、そっかそっか、人生変えちゃう夏かもねだよね、だからそんな感じだったと思うよ、そうそう、うん、そうそう、そこはどっから入っていいか分からなくてさ、でも文字で出てるからね、いや文字で出てくるんだけど、でももうそれまでさ、なんとなく雰囲気で歌ってるから、ああ、その流れになって自分のオリジナルの曲に釣られちゃった、釣られちゃうから、その急にいかないんだよね、まあまあでもいいんじゃないですか、自分の、うん、いや難しいな、こういうのっていいのかな、詞だけ生かして自分の曲つけるって、それサンプリングなの、それはサンプリング合わせたってやつ、うん、それは別にいいでしょ、いいんだ、それは私のリズムですから知ってる曲だったら歌詞だけでもいけますけどね、あ、まあまあね、ちょっと知らない曲は今日ちょっとたまたまいっぱい聴いただけたから、ああそうですか、いや、非常に楽しい、あそうですか、回でした、あ、回でした、いや、よかったです、じゃあ終わりますか、はい、ありがとうございました。